ゴール前には2番の長身の新藤も今見えました。低いボール抜けます。さあここで吉田突破します。左からセンタリング上げる、低いボールシュート、ダメであります。そしてもう一回ブレッドバリーにボールをつなぎます。つないだ7番、そして井原が行きます。7番井原です。日本戻してシュート打つか、あっとトラップしてシュート、ロングシュート危ない。ブレッドバリーが真ん中にいます。直接シュートを打ちました。もう一回サントスか、やっぱり水沼行きますか。逆サイドにいるバックスの選手に合わせるでしょう、はい、あ長谷川、あ違いますね、あ長谷川です、スルーした長谷川、右から1体ワントラップしてシュート、あっと外、蹴るのは14番のチェンチータク。こちら側には3番のカジノも上がってきています。実戦の香港の時もこの8番出てまして、チャンファッチだったですね。スターティングメンバーで、これねちょっと横へ残したやつをですね、うん、ドガ長谷川、ゴール前へ行きます。黒崎ヘディング、さあ蹴るのはもちろん水沼、そして離れた位置に黒崎がいます。その黒崎ヘディング、ゴール前、あ黒崎シュート。